お願いしお願いしまますす。最初はグー、じゃんけんほい。先行どうぞ。スタートステップ、ドローステップ、メインステップ、ターンエンド、どうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、メインステップ、ピクシスリザード、召喚ボス1でレベル1で召喚。エクワバギボレベル1で召喚。ピクシスリザードレベル2で召喚。アタックステップはナムス、ターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、レオナライクブームを召喚。ローレ白蘭をレベル2でレベル1で召喚。アタックステップ、何もせずターンエンド、どうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、アタックステップ何もせずターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、レオナライクブームをレベル2に上げてローレ白蘭をレベル3にアップ。アタックステップは何もせずターンエンド、どうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、ピクシルラードレベル2アップさせとけ。イグアバギをレベル2アップさせとけ。アタックステップ何もせずターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、キュートキュートを使用。123、手札から D を2枚オープンすることで2枚ドロー。アタックステップ何もせずターンエンド、どうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、ダンデラビと1、2、エガバギからヒコスピクスリザードからレベル1でしょうか。召喚時効果機、ボイドからコア1個、自分のリザーブに行く。さらにボイドからコア1つ、このスピリット以外の成功を持つ自分のスピリットに点がいく。アタックステップは何もせずターンエンド、どうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、ローラ白蘭をレベル2にアップ。レオナライクブームをレベル1にダウン。ウィンディケイトを召喚。サイカンウンディーネを召喚。アタックステップ、ローレ白蘭のオンステージ効果でローレ白蘭をデッキの一番下に戻すことで手札からクリムゾンシューターポロンサジータをレベル2で召喚。1枚ドロー。ポロンサジータでアタックマユニット2の効果を発揮。レオナライクブームとウィンディケイト。レオナライクブームの効果、このスピリットをマユニットで並べたとき自分はデッキから1枚ドローする。BP1 万以下のピクシスリザード2体を破壊する。でフラッシュタイミングパス。パス。その攻撃は洗いきます。ターンエンド、どうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、魚介星キャンサー分、レベル1でしょうか。この設計上にドジャックソードを直接ブレイブ。アタックステップは何もせずターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、ポロンサジータを召喚。でウィンディケイトをレベル2にアップ。アタックステップ、ポロンサジータのオンステージ効果を発揮。デッキの一番下に戻すことで
手札からクリムゾンシューターポロンサディータをノーコストで召喚。その後1枚ドロー。ポロンサディータでアタック。マイユニット2を発揮。 BP1 枚以下のスピリット2体を破壊する。でレオナライクブームの効果で1枚ドロー。ウィンディケイトの効果でこのスピリットをマンユニットで並べた時、アタックしている自分のスピリットを相手は可能ならスピリットアルティメットでブロックする。フラッシュタイミングパスパスブロックフラッシュタイミングパスパス。それで維持コスト落ちましたけど、ターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、メインステップ、ストライクブルームレオでしょうか。レベルを2でプロテックコンタクトをブレイブでレベル3へアタックステップは眠せたエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ。リフレッシュステップ、メインステップ。クリモノンシューターポロンサディータを一旦レベル3にアップでもう一体をレベル2にアップ。アタックステップ、何もせずターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、アタックステップは眠せずターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ。リフレッシュステップ、メインステップ、レオナライクブームを召喚。サイカウンディーニをレベル2にアップ。アタックステップ、ポロンサジータでアタック。マイユニット2を発揮でレオナライクブームの効果で合計2枚ドロー。フラッシュタイミングパスパス。でライフでいきます。ターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、スターリードロー、3枚オープン、行動成功全部持ってるな。成功行動ただディフェンス書いて残りは破棄。ペガシードし5レベル1召喚。アタックステップを生せずターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ。リフレッシュステップ、メインステップ。ポロンサジータをレベル2、レベル3にアップ。アタックステップ、ポロンサジータでアタック。マイユニット2を発揮。効果で合計2枚ドロー。2枚ドローと、ペガシーダを破壊。破壊時の効果発揮。自分のデッキの上からコスト6、7スピリットカードが出るまで破棄できる。上限6枚。1、2、3、4、5、6。フラッシュタイミングパス。パス。ライフで受けます。ターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、転生はペガシーダ召喚。1、2、3、4レベル2ヤシウム召喚。召喚時効果発揮。トラッシュスピリットカードとブレイブカード1枚手札に戻す。スライドブルームレディア。アタックステップ生せずターンエンドどうぞ。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ。リフレッシュステップ、メインステップ。アルティメットソフィアを召喚。召喚時効果発揮。手札にあるディーバを持つスピリットカード1枚をコストを支払わずに召喚する。
エターナルアイドルノアフルールはノーコストで召喚で、エターナルアイドルノアフルールの召喚時効果、自分の手札にある系統 D は持つスピリットカードをコストを支払わずに好きなだけ召喚する。まあポロンサジータだけでいいや。君の出番はもう終わった。バックステップ、ポロンサジータでアタック、マイユニット2の効果を発揮、 BP1 万以下のペガシードとヤシンを破壊。破壊時効果、木の上からコスト6の出るまで12345ね出た、ようやくや出た。っと出た。どんだけ出ねえんだよ。3枚ドロレオナライクブームの効果で敵からカードを2枚ドロー。フラッシュタイミング、パスパス。楽で受けます。ポロンサジータでアタック、マイユニットを発揮、ジェミナイズを破壊。それできんの？レオナライクブームの効果で2枚ドロー。フラッシュタイミング、パスパス。楽で受けます。